剣となれ。ものを守りたまえ。他の者の剣となれ。まだまだ上を目指します。隙だらけだな。他の者の傷を癒したまえ。他の者の剣となれ。
者の剣となれ。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者を守りたまえ。かの者の剣となれ。終わりにしなさい。もらったでも私は混沌の神ソニアさんもうどうなっても構わない。私の居場所なんてどこにもないじゃないのさ。こんな世界なんて滅びちゃえばいいのよ。ソニアさんかわいそうに。ところでエルミン、帝国の動きも気になるが、それよりもカオスの復活を防ぐべきだろう。よし、ソニアを追うぞ。これぐらいちょろいもんだぜ。人間に恨みを持つ魔族と人との混血児ソニア。彼女は自分の力の不足を混沌心カオスを呼び出すことで補おうと決意する。早く腕試ししてみたいわ。どんな奴が相手でも負ける。